登場してきましたよ。私富川裕太と論文亮さんのラリーチャレンジ。きっかけは今年5月エスタイ取材中のトヨタイムズに亮さんがやってきた時のことでした。うわ、めっちゃすげえ、めっちゃテンション上がる。これなかなか見れない。ラジオ局で偶然出会った秋夫さんにモータースポーツを見においでよと招待された亮さん。初めてのスーパー耐久に子供のように大はしゃぎ。あー、かっこいいジュバンってやるやつね。ジュバンってジュバン、あ、一緒だ。そして撮影の休憩中、プロドライバーの佐々木さんと談笑をしていると、ちなみにモータースポーツはやんないですよ。全然やってないです。やりません？ラリーでもしょう。ラリチャレ？ラリーチャレ。ラリチャレことラリーチャレンジはモータースポーツの魅力を多くの人に体験してもらおうとトヨタガズーレーシングが全国で開催しているラリー競技会のこと。ラリー入門編として初心者にも参加しやすい大会として知られているのですが、ラリーこそじゃない。でラリーはビビっていけないんですよ。ぶつかるところもいけない。怖くすぎて。へだからラリーのチャレンジ企画をやるんですよ。え、マジっすか。ラリーやる。俺わかんないけどラリーする。あんまり言わないよ。俺生まれて初めて言うの。俺ラリーする。ラリーするってなんだこのこと。佐々木さんに誘われるがまま勢いでラリーを始めると宣言。すると小倉クラッチ小倉社長をも巻き込んで、今佐々木さんに勧めされて、ラリーに挑戦しようかっていう話。もういいですね。また簡単に言うけど、簡単です。ラリーはまあ僕正直に答えます。ラリーはまあまあ危ないです。ほら危ないです。でもそれって何が危ないかっていうと自分との戦いじゃないですか。はい。だから自分も分かってて危ないからって思えばちゃんと抑えられるんですよ。はい。あ、自分のその踏める量によってラリーはコントロールしやすい。小倉さんに言ってもらったことで、もう間違いない。あ、ほんまになんかあれやっていいのかなって思えたんですよ。まあ一回してみましょう。ラリーやってみましょう。ラリーってやってみるもんなんだ。俺ラリーするです。あ、俺ラリーする。おお。これ本当に何も決まってない。さらにその直後招待してくれた秋夫さんに再会したので、佐々木さんがもうラリー出ようって言って。でも出ます？もう出た。興味あったんですけど、いや意外とできるよみたいなこと。コドラが必要なんですよ。コドラ募集中です。いやコドラって募集したら簡単に来るもんなの？いや全然来ないもんでしょ。僕のコドラはね、はい全日本チャンピオンの勝田。すごい。ところがあの人はドライバーだから。もうベースノートは忘れてくるし、メガネは忘れてくるし。いやメガネ忘れたらダメです。だけど車のことを楽しんでるのはめっちゃ楽しんでます。本当に。その全身から溢れる楽しさを多くの人に見せる学びです。尊敬する秋夫さんから特別ミッションも授かり、もう後には引けませんよ。俺ラリーする。もういい宣言しちゃった。こうして普通のおじさんのラリーチャレンジが始まり、それから2ヶ月後、福島県二本松市にあります恵比寿サーキットにやってきました。でここはですねスクールコースなんですけれども、ほら練習した後いっぱいありますね。タイヤ痕がついてますね。なんでここに来たのかと言いますと、あのラリーデビューを決めた亮さんが今日初めてラリー車に乗って練習するということなんです。いました。早速小倉さんと佐々木さんといますね。おはようございます。おはようございます。みんな勢ぞろい。トミです。亮さん、これで練習するんですか？はい。小倉さんとこの。はい。俺の車って紹介されました。俺の車って言われた。なんとめちゃめちゃ嬉しいでしょ。すごい。これで練習します。あれから2ヶ月ちょっとですけれども、ついにここまで来ちゃったよ。で俺はもうワクワクドキドキしてるけど、まだ気にかかるとこがあるのよ。秋夫さんが言ってた、コドラどうすんだとか大事だよとか言ってたのを、あの時に煽ってた、あなたやんないかなと思って、マジで本当に一緒にやんない。でも確かに今ラリー好きになってもらって、素人の人がこうやってラリーの大会出ることができるよっていうのを見せたいっていうのが理由ですから。そうなんです。頑張ります。古いドリフト友達です。秋夫さん一番の願いは、ラリーは誰にでもできるスポーツということを皆さんに知ってもらうこと。
そして実は私も秋夫さんから亮さんをフォローして一緒に盛り上げてねと言われていたんです。ですのでコドラは自分がやりたいなぁと密かに思ってはいたんですよね。ファンラリーっていうのを目指そう。楽しんでラリーをするっていうのを俺会長に言われたから、それを実行するためにあなたも手伝ってください。じゃあやりましょう。よしじゃあトミーどうする？僕もラリーします。ということは俺たちラリーする。やったよっしゃ。息が合ってた。息が合ったぞ。これ意外といけるんじゃないですか。いけるかもしれない。じゃあということで、素人おじさん2人のラリーへの挑戦始めさせていただきます。よっしゃ。遅くなるのはもっとやばいんですよ。今回はまさに本気です。森蔵の本気が見てみたいな。社内は仲良くいきました。幸せでした。アウトから行って、で飛ぶよ。飛べ富川悠太コドラ就任。早速お世話になっているこのお二人に報告いたしました。コドラってドライバーだからドライバーだ、運転ができないとドライバーにならないんで、運転もできないと。だから僕も運転練習しなきゃいけないんだ。だから何かあった時に変わらなきゃいけないから。そうです。わあ。だから亮さんだけじゃなくて、富川さんも運転できなきゃダメなんで。オープニング取り直しません？本当それぐらいね。ちょっとお願いします。注意点はまず一番は度胸ですね。コドラが度胸いるんですか？当たり前です、それは。そうですよね。命を預けてるわけですよね。あ、そういうことね。はい。ちょっと俺だからわからないことだらけだから全部が新鮮で。はい。そうです。文字通りゼロから始めるラリーチャレンジ。まずはレギュレーションに合わせ必ず用意しないと参加できないレーシングギア一式を教えていただきました。これは寒い時に着るやつみたいに見えるんですけど、これ耐火になってて、これレースの時にこれ中に着ないとレギュレーションが通らないんですよ。ルール上着ないとダメ着なの？ないといけないんですよ。これ夏暑いですよね。めちゃくちゃ暑いです。これ書いてあるんです。耐火です。やっぱり耐火のマークこれ。はい。そうです。へえ。難燃材でできてまして、車両火災とかそういったものがあった時に体がやけどしづらくなるとか、そういったために燃えづらい生地で作る。そっか。レーシングギアはこの他にグローブ、ソックス、シューズと全て耐火素材のものを使用しなければなりません。そしてヘルメットはというとラリー用はちょっと特殊でした。これいいね。ラリー用。まあヘルメット。ラリー用だ。これもしかしてマイクで。わ、すげえ。普通はレースだったらピットと更新するんですね。なんですけどラリーはコドラとの更新するためにマイクが中についてる。最初からついてるんですね。そうです。でスピーカーがついてるんです。しっかり声が聞こえないと。そうですよね。命取りになりますよね。そうなんだ。それぐらい音やっぱうるさいから。そうです。ヘルメットかぶってるし。はい。そして大きな怪我を防ぐために欠かすことができないのがこのハンスというアイテム。ハンスっていうのはヘルメットのこのピンをつけてクラッシュした時に首がこう飛ばないようになってます。首が飛ばないように時衝撃でね。これを肩にかけてヘルメットを止めるってことですか？こういうふうにこういう形です。でここ同じようにシートベルトで4点で、それでヘルメットかぶってガチッと止めて、ここのラインでこう繋いであげて、首が動き抜けないように。へえ。首が抜けないようにって言葉めっちゃ怖いんやけど。よう言う。首抜けたら大変ですからね。俺の運転でそれやで。そう大事さをちょっと学んでよ。亮さんの横は不安になりますね。ハンスめっちゃつけて。小倉クラッチマークもかっこよくないですか？ああ、かっこいいかっこいい。入れたいですか？どうぞ。いいんですか？そんなデザインとかビャってやってもいい？これ実は僕らもレーシングドライバーでめっちゃ憧れるんですよ。これが顎のところに入ってると一流ドライバーっていう。生意気やな俺ら。生意気やなって思われへん。大丈夫。小川社長はいいって言ってるんですよ。俺はまだダメなんで。ダメなんです。ダメなんです。ダメなんです。ダメだった。ダメなんです。そっか。でレーシングスーツです。
すげえ。これまずは安全性ですよね。これもやっぱ燃えにくいってことですか？これ一番燃えにくい素材でできてまして、あとこれデザインもやっぱり自由にできるんで、これを広告の意味でもこうロゴをしっかり入れてもらって、これどんなメーカーがついてもいいんですか？全然自分の好きなところを。マジですか？はい。奥さんの実家の花屋とかでもいいんですか？全然大丈夫です。レースと関係ないんですけど。全然大丈夫。例えば亮さんがどっかの大使やってれば、岡山なんとか大使はいはいはあるじゃない。そういうのでも全然。そんなんでもいいんですか？動物病院だったんです。そんな感じでこれがないと、まあ基本的には出れない。なるほど。これはでも我々やっぱり購入しないといけないですよね。総額はどれぐらいになりそうですか？デザインをご相談しながらしていくと、全部で一気に100ぐらい。ほえー。一人50じゃないですよね。一人それでそういうような値段になっちゃうんですか？おごりみたいな感じに言ってるよね。大丈夫ですかね？どういうこと？ちょっと待って。自由の方じゃないですか。待って。おごりには大丈夫？俺譲り合いの気持ちで。じゃあこれから始める皆さんに、まあファーストランナーとして、どれぐらいかわからんけど。かかるとお金。まずはな。佐々木さんチョイスのこのギアはあくまで一流芸能人亮さん用の最高レベルのもの。最低限必要なエントリーモデルは全て揃えて40万円ほどだそうです。そして走行練習。まずは佐々木さんに横に乗ってもらい、ラリー車とコースに慣れるところから始めてもらいました。でブレーキはドンでこれむずい。亮さんに続き小虎富川も佐々木塾入門です。でこれをやって、コースを軽く回してみましょう。もうちょい回して。すごい回るんですね。曲がりません？普通の車。回る。すごい回る。そうやってると曲がらなくなってくる。おお、本当だ。ちゃんとしないと。ブレーキしないとね。そう、ブレーキ使ってみる。ブレーキ使って。で、じわーってみる。普段乗用車に乗っている時はなかなか感じることのできない感覚。まあ一回止まって。少しずつ慣れてきたところでアクセルとブレーキを強く踏み込むというレースでの基本操作の練習です。で赤に向かって思いっきり加速して思いっきり止まりましょう。で6000回転以上でクラッチをドンとやってみましょう。これでも6000いかないんですか？ここまでよ。6000回。こんぐらい。でサイドブレーキ握って、これを操縦パンチしてどんどん伝える。であそこで思いっきりブレーキもっとこれでもいい感じですけど、踏み返すのにこう踏み返しのスピードがゆっくりなんですよ。でしっかり踏み込みのスピードを上げていきましょう。向こうに向かってフル加速してで6000で5、4、3、2、1スタート。あれ合ってる。いいじゃないですか。いい。すごい強く踏めてる。やっぱ野球してるからブレーキの踏みの力すごい。こんぐらい踏んでいいです。佐々木さんは褒めてくれましたが、アクセルとブレーキを強く踏み込むこの単純なことがなかなか勇気がいるんです。そしてもう一つさらに難しかったのがこれが難しいですね。本当ですか？タイミング合わせるのが、クラッチ離すのと同時に離しながら下ろす。離しながらガン、でゴン。そうです。でいきましょう。3、2、1、0。いいじゃないですか。こんな感じ。いい。でこれサイドを握ったままもう上げ下げしなきゃいけない。それですね。カラカラカラって言ってるんでカラカラカラしちゃダメ。そうか。上げる時から。上げる時からですね。じゃあもうずーっとこう。そういう状態。サイドに。こんなんやったことないです。時だけ離してカラカラカラって。3、2、やばい。1、0。やばい、上げすぎた。ブレーキ。
いい感じいい感じ。本田さんうまいな。うまい。嘘。うん。センスある。本当ですか？マジで。佐々木さんが気持ちよく教えてくれたので、私すぐにこのモータースポーツの魅力にはまりました。そうブレーキが難しいけど、佐々木さんが全開とか言ってくれるんで、アクセル全開は毎回できました。はい。あんなにアンチロックブレーキもう起動させたことなかったから、あんなに止まってくれるんだね。すごい。ロックしないんだね本当に。今のが、全開で車の性能を目いっぱい出したところなんですよ。アクセル全開でスタートする、でしっかりブレーキを踏み切って止まる、これが車の走る止まるの限界のところ、限界です。で今度曲がるやろうとしてるんですけど、実はライセンスを取らなきゃいけないんですよ、ラリーのために。やんなきゃダメですね。そのラリーのライセンスを推薦僕ができるかなっていうところまで今日持ってかなきゃいけないですね。ちょっと持っていきましょう。でも今の感じだとお二人とも筋がいいので、ありがとうございます。はい。もう乗りたいです。いやわかる。こんな楽しいと思わなかった。はい。いいな。すごい楽しい。というわけで、いよいよコースを一人で周回しながらのコーナリングの練習。その練習用に佐々木さんがコースに置いたのは3つのパイロン。ターンインのアウト側から入ってきてクリッピングポイントで、少し転がしてアクセルオンのポイントっていう風にパイロンの置き方をちょっと考えておいて、これがなくなるとなかなかコーナリングのイメージが最初はわからないので置いてます。はい。アウトインアウト、コーナー出口で加速。分かってはいるんですが、これがなかなかうまくいかないんです。そしてもがいていると佐々木さんが無線で1個目重視でいくんで、そこら辺ちょっとバランス悪くなるんで、1個目もう少し外から入りましょう。具体的なアドバイスのおかげで周回ごとに速くなるのを実感。この表情は、はい、手応えありの顔ですよ。いやー、本当に佐々木塾お見事です。りょうさんもこの笑顔。こうなると楽しくて楽しくて、大人2人おもちゃの取り合いです。そしてちょうど10回目のアタックの時、私完全に調子に乗ってイケイケになっていました。まさかの、ごめんなさい、大丈夫ですかこれ。俺の新車が曲がった。ごめんなさい、ごめんなさい。へこんで。うわー。すいません。ごめん。マジで。メカニックが泣いてます。泣いてます。本当すみません。ラリーだ。あんな効かなくなるんですね。そう。はい。いやもう焦ってタイム出してから踏むじゃないですか。踏むとリアが出るんですよ。リアが出てお釣りもらってるんですよ。基本的なクラッシュ。ああ。でドローンはどんな映像が撮れたの今？ドンでしょ。はい。いい映像が撮れました。撮れました。このへこみ具。トヨタ的にはこれは面白い。ここまで早いのよ。で、ちょっと教えて伸びたよ。いいね。ここまで早いのよ。で、ちょっと教えて伸びたよ。いいね。結構こんな感じでいい感じじゃないかなと思ってたんですよ、ここ。そんなもんです。だけど富川悠太、トヨタに入社以来一番の反省です。
しかし佐々木さんには怒られると思いきや、クラッシュするじゃないですか、やばいなと思うんですけど、遅くなるのはもっとやばいんですよ。だからしっかりそのクラッシュして原因を探って、次に生かさないといけない。遅くなるとダメなんですよ。車を用意していただいた小倉クラッチの皆様、いやー難しい。本当にごめんなさい。そしてこの日の最後にラリーの醍醐味でもある峠コースをコドラ目線で体感するため、佐々木さんの横に乗せていただきました。よろしくお願いします。お願いします。行ってきます。行きます。おお、すごい。これで流して乗ってるんですか。ああ、もう先が見えない。これを富川さんは、あれを読まなきゃいけない。ベースの音。はいはいはい。上りだからまだいいけど、ここ難しそう。いや結構上も難しいですよ。あ、本当です。スラロームになるおっしゃる通り、コースの反対側はスラロームの連続。それを佐々木さんは流していると言いながら、このハンドルワーク。この状況で果たして的確に指示など出せるのか。コドラトミカは一気に不安に陥りました。こんな感じです。すごい。コドラで覚えるのもこれは大変だなと思いました。でしかも感覚が来る前に伝えてないと伝わらないじゃないですか。だから前に伝えなきゃいけないのが、ってことは先を覚えてなきゃいけないから。でここのコーナーとあそこしか見えないからあれだけど、いやもう先全然見えないです。見えない。だから本当にコドラを信じるしかないっていうドライバーっていうコースだ。はい。でも本来そういうもんだもんね。ラリーってそういうことよね。だからりょうさんが覚えてくれればいいんですけど。ダメよそれは。コースを。それはお互い様よ。これ実際に我々はもう本当にラリー頑張るぞって言ってもいいんですか。はい。どうなっていくんですか。なんですけど、ライセンス必要じゃないですか。はい。で、こっからはあとは学科が必要です。で、学科が必要なので本を送るので、しっかり読んでわからないところは聞いてください。あとはラリーに出るならラリーのまた違うルールがあるんで、しっかりそこも覚えてもらって。というわけで後日早速いただいたテキストで勉強開始。教えてくださったのは小倉クラッチラリーチームの畑野さん。この畑野さん自身もドライバーとして活動していて、今シーズンのラリチャレではここまで3度の優勝を果たしているんです。まずどうしてもアクシデントって起きてしまうんですね、ラリーっていう時は。その時はコドライバーの方がすぐに判断を聞かせなければいけなくて、体に致命的なダメージがないかとか、出血がないか、意識があるか。まず一番大事なところからと言って始まった事業、技術のことかと思いきや、それは全て安全を確保するためのものでした。車両には必ず消火器が積んであるんですけど、2.4 キロしかないので、後続車も消火活動を手助けしてくれる。そしてもう一つ強く言われたのが、コドライバーがストップかけるしかないんですね。ドライバーはやっぱりもう前に行きたい、走りたいっていうのがあるので、その時の判断はもうコドライバーがもう止めましょう、僕降りますって言って、後続車に案内をしなければいけない。それはコドラはドライバーより常に冷静でいなければいけないということ。これはコドラ相当大事ですね、役割。コドラは非常に大切で、ドライバーはもう馬の状態でただ走ることしか考えていないので、コドラの騎手がいないと。コドラが騎手。コドラがこれは騎手なんです、ラリーにおいては。はあ、イメージが違いますね。コントロールしてください。そういう感覚ないですよね、皆さんも。そして最後にコドラが必ず覚えなければいけないと言われたのが、モータースポーツを取材してきた私も初めて聞く言葉でした。ステージとステージの間の移動も、コ
コマズというロードコマズ聞いたことないことがないですよね。案内図ですね。次のステージまで行くための案内図になります。ラリーではステージから次のステージへと通過する行動、リエゾンという区間を法定を遵守した上で決められた時間で移動しなければなりません。その際このコマ図がとっても重要になってくるんです。これだけで道わかります？ナビは最短距離いってしまいますので、目的地のゴールに着いちゃう場合もあるんですよ。なるほどね、はい、スタートラインに行かなきゃいけない。スタートラインに行かなきゃいけないんですけど、ですのでコマ図の読み方は絶対に覚えなければなりません。ここが 50m ぐらいあって、これがパートごとだから、これがこんぐらいってことなんですね、きっとね。これが最初 で、はい、これが 23m、この地点から 230m あって、 230m 後にこのアクションが来ますよ。で 50m 後にこれが来る、50m 後にこれが来る、50m 後にこれが来る。トータルで 380m のリエゾンが知れば知るほど奥が深いラリーの世界。とっても学びの多い貴重な時間でした。そして翌日から時間を見つけてはテキストに目を通すのが日課になりました。私勉強が嫌いじゃないので全く苦にならなかったんですよ。ちなみにこれは佐々木さんの横で撮った動画を見ながらコドラのイメージトレーニングをしているところです。こんな毎日を送っているとあっという間に。ありがとうございます。私ライセンスを獲得いたしました。ありがとうございます。ということでいよいよ本番に向けての最終調整ということになってきます。今日もですね、小倉クラッチ小倉社長が撮ってくださったこちらの場所で最後の練習をします。今日はもう丸々一日ですか。気が遠くなるまで走れるでジムカーナまずやってから、その後に向こうの林道コースを走って、でそこで、総合的な仕上げになる、はい、どんどん進んでいくのが楽しいです車は安全に降りないチクッと刺されました、前回クラッシュしてしまいました。ジムカーナとはパイロンなどで作られたコースでタイムを競う競技。アクセルやハンドリング、そしてタイムロスのないラインの取り方など細かな運転技術の練習に最適なんです。まずは東京ドームのグラウンドとほぼ同じ広さに作られたコースを下見。この下見をレッキと言います。でラリーチャレンジにおいては全てレッキは通常車で行うんですけど、はい、徒歩っていうこともあるので今日は徒歩のレッキをしましょう。これも実際の練習になるわけですね。なります。なるほど。つまりは歩きながら覚えて本番に備えなきゃいけないんですね。そうです。りょうさんが覚えられないだろうから僕が覚えておきます。むずいんだけど戻ってきて。これ右回りしちゃダメなんですね。右回りですとミスコースになってしまうので、これ通りに。ミスコースっていうのはペナルティみたいな。ペナルティです。これも1個目にすごいスピードで出てしまうと膨らんじゃう。ここら辺でもうすごい遠くになってしまうので、なるべくもう内側を走るようにもう我慢ですね。スピード出てなくてもそっちの方がタイムは速かったりするってことですね。速いです。それが分かんないんですよね。同じようなパイロンの配置でも場所によってギア、アクセルワーク、ハンドルの切り方が全く異なるんです。これを正しく把握して伝える。コドラが騎手という意味がよーく分かりました。これ考えちゃダメですもんね、多分走りながら。次のゴール、次の目的地をもうよく見てく。レッキが終わるとりょうさん待ちきれないとばかりに慌ただしく車に乗り込みました。ヘアピンですよ。おお。立ち上がりが遅い。すごい。でもここヘアピンで、でここです。ここ右側で右です。もっと右です。こっち？はい。こっちで右です。OKです。ほんで一番きついヘアピンです。ほんで左です。ああそうだ。でこっち。そうだ。ほんでスラロームです。スラローム。でここヘアピンみたいに曲がりの。で外側行ってください。外側ですよ。外側から
もういい、ナイスターンでスラロームです。スラロームここ2個で、そのまま一時停止ゴールです。ナイスランです。遅い。でもいいっすね。もう一回言っていいですか？もう一回行きます。もう一本。あかんあかん、オッケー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 。あー、ノータイチェックもありましょう。あー、やっちゃった。惜しい。いいじゃん。マジでいいじゃん。大騒ぎしながらも走りを重ねるごとに腕を上げていく亮さん。すると楽しくなったのか全然運転変わってくれないんですよ。やりたくてしょうがない顔してる。その後も全く車を降りる気配がないのでちょっと催促してみました。ちょっと亮さんがまた行きそうになってるんで僕も一回挑戦させていただこうかなと。人生初のジムカーナ。この時の心境はさすがに連続クラッシュはシャレにならない。いいですいいです。それそれいいです。うまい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 よ。小さく回してった方が早いんですよ。早い。ブレーキ。なるべく抑えてください。抑えてください。抑えて抑えて。いいですよ。めちゃくちゃいい。めちゃくちゃいい。できましょう。ブレーキ、強いブレーキです。抑えて抑えて。いいですよ。ゴール見ていきましょう。ゴール見ていきましょう。そうです。ブレーキ。お、いいっすいいっす。めちゃくちゃいい。戻ろう。もう戻ろう。僕みたいな下手くそな素人でもちゃんとアクセル踏む、ちゃんとブレーキ踏むってやってれば回ってしっかりとこうタイムは出ていくのかなっていうのは分かります、頭では。でもすっごく勉強になります。佐々木さんが基本と言ってアクセルとブレーキを強く踏むところから始めてくれたのがここに来てよーく分かりました。そして小倉社長が仕上げと言っていた最後の課題、林道コースをレッキからレースノートを作り亮さんと2人だけで走る実践練習です。ペースノートを作るために初心者でも分かりやすいようにハンドルに数字を貼り付けてコーナーの角度を数字で覚えていきます。つまりハンドルの真上に来る数字をペースノートに書き込んでどんな角度のコーナーでも瞬時に対応できるようにしていくんです。ただ日本の場合裏技なのは企画が決まってるんですよ。こういう日本の海外は急に考えられないレイアウトだったり高さがあるんですけど、日本の場合はやっぱりびっくりするようなノートっていうのは出てこない。なので用語も少し少なくても大丈夫です。よし、とりあえず行ってみますか。そうですね、これ直線20ですね。20ね、20メートルぐらい直線で、これ20直線なのでこれ右5は下りだ。5番ぐらいですね、ね。 5ですね。これ下りって言ってくんない？右の5番下り。下り。右の5番下り、なるほど。5だね。右の5でいいですね。あ、ほんで終わりストレートでこれ結構まっすぐですね。ただ見えなく見えなりますね。ないのでこれをクレストっていう。クレスト。これ見えないにします？見えない見えない。いや見えない。あ、見えないにしましょう。見えない。見えないストレートなので。ストレート。まっすぐ見えない。80にしましょう。まっすぐ見えない80。右。こうしてレッキをしながらドライバーとコドラが2人でコースの走り方を共有していきます。それをコドラが書き留めたものがペースノートなんです。いや右ですよ。これ右7、8、右8。あ、違う。8じゃない、絶対8じゃない。7、岡。右7、岡。ゆっくりいくよ。岡いくつですかそれ？なんとか2人で作り上げたペースノートでいよいよ林道コース実践です。スタートからの右5、下り6、30行って右5上り、岡80、
右からの左6。あ、いいです。すぐに右6。すぐに右6。80。右7が5。なるほどね。が50。左5。3ロングに変わります。5から入って3ロングに深くなってからの右のベリーロングが来ます。右のベリーロング。あ、長いね結構。ベリベリロングだねこれ。7、5、左4。左4。これはすぐに右2点。ここをしっかり振ってああ、左4からの右6。しっかり左4からの右6。からの右6。30、左6。からの右6。見えない場所に80。右6。狭いここの羽だね。あそこの羽ちょっといるな。おい。左6。あ、80か。全然増えるところでじゃあ。はい、ここね。すぐに右6からの左3からのここへ。からの右3ベリーロングからの右4からの右4ね。からの右4かな。左3ちょっとベリーロングが長いんですよね。それ3ロングを左ロング80、はい、右ヘアピン右スクジュで85か何度もコースを走りました。何度もペースノートを書き換えました。そして2人の走りのイメージがペースノートを通じて一つになりました。なるほど。これだとゆっくりいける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 。これだったらあれが分かる。いや恐ろしいけどちょっとなんか付け方分かってきたし、カーブの角度はなんかイメージ共通の言葉でどうにかなるような、いけますねだいぶね。ほんで5のカーブから3の鋭くなるやつとかも言い方をいろいろ変えましたから。いろいろ変えた逆に読めなくなったぐらい変えましたから。こうやってやっぱり一緒にレッキして何回か走ると共通言語ができて意思の疎通ができてくるっていうね。要は亮さんと富川がストレスなく共有できるワードを決めていくこと。それは練習中の畑野さんからのアドバイスでした。イメージしやすい単語を使えばいいと思うんですね。トミーからのって言いたくなるって言ってたね。からの使いましょう。距離30とか50とか厳密に我々測量してるわけではないので、リズム取れればいいんですよ。でからのって言われた瞬間なんかもうこのまんまなんだなっていう風にイメージができれば、ペースノートは何を使ってもいいんで、ただすぐにって書いてると時間が大変なので。
走行練習ただにやってるのと全然違って、ドライバーとコ・ドラが本当一つにならないとできないから、これがやっぱりラリーですね。こっちだね、こっちだね。2人とも同じもんがなんとなく分かってないとね。だけどこれ良かった、本当に良かった。ラリーの真髄に触れた気がしますね。これを完璧に合わせられたら本番を迎えられるってことですね。夜中ドライブするとき誘うわ。もうこれからデッキも分かって、一応我々はラリーチャレンジに参加できる。僕はできると思います。ほんで頑張ろう。よし、よし、見えてきた見えてきた。楽しみですねこれは。お墨付きをもらった我々がエントリーしたのは12月1日に行われたラリーチャレンジトヨタ。りょうさんおはようございます。りょうさん早く行きますよ、行きますよ。車来た、車来た。我々の車が来たんですよ。もう届いた。見に行きますよ。りょうさん、ちゃんとみんな初めてここ来るまでに参加しそうな車がいっぱいいた。もう嬉しそうな顔になってる。テンションが上がりまくってます。どこに来りょうるんですかね。さんと私の車はサービスパークからちょっと離れた駐車場に止められていました。エンジンかかってるやつじゃない？おお、りょうさん、あれだ。本当だ。これが2人の86、すべてラッピングが済んだ完成車です。どうです、かっこいいでしょう。小倉クラッチさん、デザインも最高です。見て、これだ、これだ、これだの印、これだ、これだ、これだ。りょうさん、うわ、トヨタイムズも入れてくれてる。はいはい、こことここ、ほら、入れてる。お、真ん中に来てるよ、真ん中。りょうさん、はい、カトレアカトレアカトレア入ってる。うちの奥さんの実家の花や。よし、よかった。お父さん、こんなとこ目立つところね。わあ、だけど嬉しい、めっちゃ嬉しい。いやこれは確かに、ゆっくり走ってたら恥ずかしいですね。そう、もうやる気満々じゃん。これで遅いの嫌だよね。舞台もマシンも揃いました。あとはやるだけです。本番前日の重要な準備がレッキ。まずはその受付を済ませます。でその時ゼッケンを受け取りエントリーナンバーを知ったんですが、なんとりょうさん、はい、我々119 なんか119なんかこれなんかね、このなんか大丈夫ですか。これたまたま我々にふさわしい。なんとも不吉な予感がしたというわけではありませんが、サービスパークの一角でラリーカーをお祓いしていただきました。この方、正光寺の松久保住職はこうして年に数回ラリチャレの会場に出向き、参加者の安全を願ってご祈祷をしてくださっているんです。ありがとうございます。持って車にこれですね。こう。おんきれから頑張った。おんきれから頑張った。おんきれからいやどうぞ安全に。ありがとうございます。ご住職ありがとうございました。必ず無事に帰ってきます。おはようございます。小倉さん、佐々木さんもおはようございます。おはようございます。車の完成品本物を見ました。いやもうめちゃめちゃテンション上がっておりますね。めちゃめちゃテンション上がっております。そしてドライバーとしてラリーに参加するお二人に最後のアドバイスをいただきました。舞い上がってる感じがするんですよ今。まずは、僕は楽しむことだと思うので、結果どうあれ自分なりのペースで一生懸命やるのが面白いと思うんで、まあそうですね。落としすぎるぐらい落とさなくてもいいと思いますし、怖いなと思ったらやめればいいし、いけるなと思えば踏めばいいし。楽しみだな。もうとにかくここ走りたければ、ここまで安全に運び込むってことですね。もうそれしかないです。わかりやすい。最終的に万が一ここで何かあってもこれ仕方ないということ。ここまではたどり着いてくださいと。小倉社長の言うここ、そうここトヨタスタジアムは最後のスペシャルステージ。少し前に行われたラリージャパンで世界のトップドライバーたちが実際に走ったコースをりょうさんと私も走ることができるんです。途中リタイアをしなければですけどね。その前に僕がどっかで落ちたりしたら、もうここにいないですから。うわ、ここ走りたい。ここ走りたい。これも安全運転する。安全運転変わりました今度。俺安全運転する。あ、俺先なんです。そうですよ。
俺先ですね。行ってきます。先頭早くも大騒ぎをしながらデッキへ出発です。すげえ。もうすでにデッキ楽しい。まだスタートからあ、そう。700m SS 入ってない。今回の SS スペシャルステージは全部で4つ。このステージを本番同様リエゾンを通過しながらレッキをしペースノートを作っていきます。りょうさんと私もたっぷりと練習してきた甲斐があり、チームワークはバッチリ。2人で話し合いながら確実に前へ進んでいきました。ってことはもっと大きく回んなきゃいけないんだね。でもこの辺からグッと切れば大丈夫。ここからギュッ。そして最も難関の林道コースはこれなんていうの？くねくねくねでいい。くね左3。まあなんとか右2。いやー楽しかったですね。楽しかった。まだペースノートが不安だな。レッキがかなり押してしまったのでトヨタスタジアムに戻ると急いで翌日の出走手続きです。そして何が何でも走りたい最後の SS。 トヨタスタジアムの中は歩いてのレッキです。うわーすげえな。こんなところでやるんですよ。こんなとこで走る。ここ急ですよ。急だ。でヘアピンと思ってきゃいいですね。自分が何速でここに入るか想像つかない。ね、走ってみないと分かんないですね。ちょっとこう見るとジャンプ台になってるねやっぱ。というわけで心配だったレッキは無事終了しました。本番前日最後に待っていたのは初心者講習会です。メカニカルトラブルで車両が停止しました。内容はもしもの安全確保がメインで、ラリー初挑戦の我々はもちろん参加が義務なのですが、横にいるこの方お気づきですよね。ルマンや F1 ウェックで活躍している小林カムイさんです。世界のカムイもラリーは今回初挑戦なので例外なく一緒に受講です。やっぱり F1 とかと違うんですか？ラリーのもう全然違います。もう全然違うんですか？僕ら滑らさないのが仕事なんです。ああなるほど。そうか。ラリーは滑らすことが意外にやっぱ重要じゃん。で砂利道やったりすごいもの。まああっこなんて滑らさないと走れない。いや滑らさないと走れないスピードで走りますから。なるほどね。我々は滑らせなくてもいいスピード。グリップ。ダートなのにグリップ走行ね。俺ラリーっぽくないことやります。それぞれのラリーデビューです。その夜小倉クラッチの決起集会に私たちも招待していただきました。楽しみます。この会合飲んで騒いでの宴と思いきやお酒はそこそこに、話題は全て翌日のラリーの話でした。スタートした瞬間にもう全勝負なんですよ。4校がそんだけめちゃくちゃ速いんですよ。ですので亮さんは佐々木さんからコースの攻略法を、私は畑野さんのコドラ山本さんに不安だったペースノートを見ていただき的確なアドバイスをいただきました。いやー本当に皆さんラリーに真摯でとっても熱いんですよ。ホテルに戻ってからはヘルメットにステッカーを貼って準備は終了。こうして慌ただしい本番前日が終わりました。おはようございます。おはようございます。朝6時、さすがに眠かったのですが、スーツを着た途端身が引き締まる思いでした。トヨタエムズのロゴもほら後ろにも。この時思ったんですよね。今日はうまくいけるはずって。サービスパークに着くと早くも参加者の熱気に満ち溢れていました。大丈夫ですか？もぐもぐ。コドラの先輩として初心者の私にアドバイスをお願いします。1に完走、2に完走、3、4がなくて5に完走。今のお気持ちと、完走して最後帰ってきた時のお気持ちは多分だいぶ違うと思います。ああ面白い。ありがとうございます。こういうことなんだっていうのが分かってもらえたらやってるものとしては非常に嬉しいですね。ありがとうございます。このラリチャレは楽しむっていうことが一番大事だと思う。順位は別にいい。
そうですね。のりさんみたいにフェイスノートを忘れないように気をつけてください。そうですね。フェイスノート忘れない、携帯忘れない。そうはい。過去4回ほど。過去4回チャンピオン。お、ラリチャレ界のレジェンドじゃないですかもう。ありがとうございます。一つアドバイスを。一番大切なことなんですよ、ラリーを。まず楽しむ。自分を楽しむ。ラリーを楽しむ。楽しむ。そしたら楽しんでると周りのみんなが助けてくれるんですよ。それがまたラリチャレの良さでもあるんですけど、だからこうやってライバル皆さんの話を聞いて思ったのは、ライバルでありながらみんなが仲間、その温かさがラリチャレなんですね。スタート直前の開会式、そこには秋夫さんとラトバラさん、高本さんの姿も。というわけで高本さんにも聞いちゃいました。アドバイス的な。とコドラに一つずつアドバイス。一つアドバイス。はい。車内は仲良く。深い。ドライバーはもうドライビング頑張るんですけど、運転してる時はドライバーは支える。でロードセクション案内してる時にドライバーは逆に支えるみたいな、そんなイメージでやれるとより楽しめるかなと。でやっぱり結構切羽詰まってくるとバチバチし始めるんで、なんとそこまでいけるかな。そこまでいかない。まあでも楽しんでやっぱり景色とか楽しみながらしてもらえるとすごく楽しめるかなと思います。ありがとうございます。行ってきます。お願いします。行ってきます。楽しんでください。楽しみます。世界トップクラスのドライバーから直々のアドバイス、いやー本当にありがたいです。どうみ。かっこいいやん。早そうな。トヨタイムズも入れていただきました。いつかはドライバーデビューするんですよね。もう今回から狙ってます。いやまだダメです。ダメです。まだダメ。その時にはちょっとタイヤを多めに。まずはトヨタスタジアムに帰ってくることが僕の目標で頑張ります。でもあそこも滑りやすいですよ。あれ言ってたやつ。まずいな。安全運転でね。まずは。そしてまさにスタートの直前、私富川は秋夫さんから念願だったあるものをいただいたんです。いつも頼めないんです僕、トヨタイムズだから。これ嬉しい。ありがとうございます。言えてる関係者だからね。はい。初めてだね。やったー。本当に嬉しい。ありがとうございます。やったー。じゃあ。ありがとうございます。はい。楽しそう。行こう。来い。9番がスタートということになります。ドライバーは和村亮選手、ドライバーは富川裕太選手です。3、2、1、スタート。行ってきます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 。わーい。左です。左。車好きおじさん2人のラリーが始まりました。キルキルいってる。まだ閉め、はい。慣れてねうちら。スタートすぐに奥から右回りね。で8の字。はい。うわードキドキしてきた。30秒前です。ユーリさん。いけ。8の字。あ、ここ行かない。うわ内側だ。膨らみすぎた。大丈夫。ここです。もう一周。まっすぐ行きます。南。いいよ。結構いいぐらいにずっと行きます。左のヘアピンになってますからね。うわーでかい。大丈夫。で50メートル先にちょっとで左に。あーやばい。楽しい。めちゃめちゃ楽しい。一瞬で終わっちゃった。
2箇所ぐらいもったいなかったけど、でも上出来じゃないですか。いや楽しい。とりあえず上々のスタート。気分よく次のステージへ向かいます。よいしょー。うわ気持ちよさそう。皆さんに報告をしておきますと、りょうさんヘルメットを脱ぐのがちょっと苦手なんです。もうちょいでしょ、もうちょいでしょ、もうちょい、もうちょい、頑張って、もうちょい、もうちょい。ああ肩つく。ダメか、ダメだ、いけない。届かないね。だけどこれ外すと俺無理かもな。俺もうヘルメットはこのままでいくわ。熱だ。これだこれだ。あいつだあいつ。これだ。あいつだあいつ。あいつだ。信号左です。しちゃった。今外すんですか。もうつくよ。嘘。タイミング悪い。タイミング悪い。痛くなりすぎちゃったの。あ、そういうことです。運転できない。ちょっと待ってね。SS2 はトヨタテクニカルセンター下山にあるテスト開発用のダートコース。マスタードライバーの森蔵さんが車をひっくり返すほど本気のテスト走行をした場所でもあります。ギリセーフ。危ね。3、2、1、ゴー。もう滑る。大丈夫大丈夫。うわいけねえすぎ。大丈夫大丈夫。左回り頑張れ。結構道なり。実はダートコースの練習は一度もしたことがなかったりょうさん。本当によくやってくれました。あんなに滑るんだね。言うこと聞かなかった。でもあと林道さえ越えれば戻れますよ。戻れる。はい。目標、まず第一の目標が。そうね。はい。達成感満々のりょうさん。ちなみにこんな風貌で運転していたので、対向車の人はちょっと驚いていました。ジョーさんだけ泥棒スタイル。ずっと泥棒。ずっとだよ。もうメットを外しただけでもね、成長しましたよね。そう、めっちゃ成長したよ。こんな風に楽しくリエゾンを走っていると、いつの間にか景色は変わり、最難関林道コースのスタート地点へ到着しました。空気圧なんて測ってますよ。本当だ。すごいです。レベル高い。あ、そんな感心してる場合じゃないです、りょうさん。ヘルメット。ヘルメット、ヘルメット。まずヘルメットの前にこいつを外して、よし、すぐ右にですからね。はい。右にいると30、左3、ここまで覚えてます。ということは、多分一足だな、マジで。一足。30で2に行けるかどうかですね。32いけんのかな。いけなくても80があるんで、80は行きましょうね。そうね。どうです？スタート前もだいぶ余裕が出てきましたよね。15秒前。よし。2、1、スタートのすぐ右に30、左3、すぐに右4、4から3にかぶって上がって1だなこれ。からの左4下り、すぐに右3立ちます。からの左3、
右3からの左1です。危ない危ない危ない。左1めちゃめちゃ分かるよ。からの右3からの左2、この後クネがあります。クネいいね、いけるね。左3、うわもうすぐに右に右40、あいつから行きたかった。右5から4になります。5から4になります。左3からの右3、あかん、すぐに左に上りからの右4から3、右4から3からの左3、右1、これ3だ3、左ヘアピンですぐに右3、他30、右ロング、右3ロング、はい、いけない、左3、すぐに右にが来ます。いいね。で、この後左にブブーっと行きます。ブブーっと1、ブブーっと右にで、くねで、左にで、20登って右にからの左に20登る。危ない、大丈夫。右ロング、左3、すぐに右3プラスからの左3ロング、曲がってロングで右行ってゴール。よっしゃー、一箇所危なかった。ここかすってた。すすきかすってた。これで豊スタを走れる。本当にほっとしました。そして安全運転でサービスパークへ戻り、最後の SS へ備えます。無事帰ってこられました。帰ってきた。こんな多くの皆さんが待っていただいて、ありがとうございます。生きてます。どうにか帰ってこれました。まだ終わってませんけどそうね。いやーでも楽しかったですね。いやだけど林道すごい完璧、本当に完璧。ペースノートは良かったですね。ペースノートは良かったけど俺が追いつかんかったね。全部追いつかんかった。聞かないでギャギャ言うからですよ。もう追いつかなかった。左滑ったっつって。怖かった。ね、行きましょう。戻りました。お疲れ様です。というわけでトヨタスタジアムを走る前に急いでお昼ご飯です。すげえ膨らんだな。あとねちょうど30分、ここにもうスタート。こうやって時間を管理するのもコドラの仕事。ちゃんとやれてますでしょ。そして束の間の休憩を取っていると、無事に我々帰ってきました。こうなりませんでした。いや林道がちょっともうドキドキしましたね。楽しかったです。コドラすごかったです本当に。ただ自分が追いついてない感じはありましたけどもう早いから。いやだけど楽しかったですね。めちゃめちゃ楽しかったです。本当。はい。デモラン今日やられたんですよね。やった。見られなかったですけど、どうでした？WRC でも走ったステージっていうのは。幸せでした。いや。よしそれをやっと戻って。森蔵選手。秋夫さん、いや森蔵選手、実はこの日の午前中、ここ豊スタでデモラン走行を披露していたんです。本当にアクティブでサービス精神旺盛な人ですよね。続いてラトバラ代表はフィンランドから持ってきた愛車のセリカで、そして最後高本さんは、まずご覧ください。なんかもうめちゃくちゃな大サービスでスタンドのお客さんを大いに沸かせました。す
いやみんなドーナツないらしい。あそこでしょ。U ターンするだけで。ヘアピンみたいな。お疲れ様です。どうでしたか最初？楽しかったですよ。楽しかったです本当に。喧嘩もなく。ああよかった。喧嘩もなく。仲良く。アドバイスもらってもらって、社内は仲良く行きました。仲良く。よかったですよかったです。紅葉とか見てましたもんね。仲良く。余裕だね。それぐらいに良かったわ。いやでも楽しい楽しかった。まだあるんで。そうですね。中が。頑張ってください。ありがとうございます。ね。頑張ってください。激励をしてもらって。ありがとうございます。すごい。そんなことないですよ。すごいな。明夫さんと高本さんから力をもらい、亮さんと私富川最後の舞台へ。よしやってやると車を出したのですが、メガネここメガネポケットにメガネがそれ携帯ポケットにメガネが入ってくれない指紋だらけのメガネ。ドライバー目線のラリチャレや亮さんの大騒ぎをもっと見たいという方は田村亮の YouTube もご覧ください。大丈夫？よしよし大丈夫？よしよし。最後のスペシャルステージトヨタスタジアムは2台同時にスタートをします。そして1つのコースをインとアウトからそれぞれ走り、そのタイムを競います。スタートの時間が迫り、我々もスタジアムの中へ。車内から見えたその光景はまさに壮観。これこそが参加者の特権だなと思いました。さあ続いては注目の一台です。やめてくれ。田村亮選手、富川悠太選手です。とにかくスピード出していって、じゃあ思いっきり止めましょう。思いっきり止むのね。ほんでブレーキね。にヘアピンがあって、ヘアピン。ほんで最後ドラムはドキドキするぜ。30秒前です。うわマジか。さあいよいよ、WRC の選手たちが走ったステージを我々初心者が走ります。どうなることやら。10秒前です。7、6、5秒前、4、3、2、1、いけー！ゴー！よっしゃー！アウトから行きますよ、向こうは。アウトから行くよ。アウトから行って行けーで飛ぶよ。飛べー！はい、オッケー。そのまま次インが来ますからね。はい、そこイン気をつけて。よっしゃー。いいよいいよいいよ。ここはなんだっけ、行くだけ。また道なり90度右が来ます。90度右90度右90度右曲がったらまた90度。大丈夫大丈夫。オッケー。大丈夫オッケー。そのままゴールまで行け。ゴー。あー負けた負けてんじゃ負けるわ負けるけど楽しい。お疲れ様でした。終了です。まず最大の目標、完走できましたね。完走できた。無事に帰ってこれた。こうやって、ただの車好きのおじさんと、私一般人がラリーに挑戦をしてこの日を迎えて無事一日楽しめたっていうことは、これはもうね、ぜひ皆さんもね、やれないまでにしても、どんどん見に来ていただいてね、ラリーを魅力をね味わっていただきたいですね。意外とだから近いところで楽しめるよね。もうこう行動でこうやってやってるだけでめっちゃ嬉しいのよね。あれ明夫さんからは、やっぱりラリーの魅力を体全体で伝えてくれっていうね、伝わってんのかな。めっちゃだけどまあ年
こういったおっさんがキャッキャ言ってんのでゆっくりなこんなゆっくりな感じでもめっちゃ楽しいよあれゆっくりじゃないですか中では。いや俺らの中でめっちゃ早かったんやけどね今後いけてますよ、りょうさんってお二人ではめっちゃねいけてるいけてるっつっててタイム見たら遅っこいつって今回りょうさんと私の成績は完走59台中51位でした。でも満足です。大満足です。何よりとっても楽しかったので、今回の企画に携わってくださった全ての皆さんに心からお礼を申し上げます。そしてこれからもよろしくお願いいたします。いやーよかったりょうさん。いやほんとよかった。